こんばんは、学研です。アラサです。マイカです。今回は e フットボールチャンピオンシッププロのラウンド2が、まあ、終了したので、まあ、3人とも出場したと思うので、まあ、3人の結果を、まあ、報告して、まあ、その後、まあ、いろいろランキングとかを見ていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、まあ、まず3人とも出場したんです。プラットフォームが全員違うところで出場したという感じで、まあ、自分はスチーム版で出て、あなたはPS、プレイステーションで出て、マヤゲカさんがモバイルで出てましたね。これ合わせてないよね。たまたまこうなったんだよね。で、自分はそのガレリアさんからいただいた PC があるので、そちらで、はい、出場して、まあ平日しか講談社来れないので木金で終わらせようと思ってやったんですけど、6勝1敗1分けですかね。で、そのうちの3試合ちょっとギブアップされて、で、あとまあ負けてしまったので、まあ、そこからちょっと15試合また更新するちょっと時間がなかったので8試合でちょっと断念したっていう感じです。うん。で、まあ一応あなたは、俺は7試合ぐらいかな。で、最後3連敗ぐらいしたからやめたわ。3連敗珍しい、3連敗なんて。ではマヤゲガさんがモバイルで出て、まあ、不可もなく不可もなく感覚が15勝して、はい、うん、物質が足りないかな、多分。うん。っていう感じで、まあちょっとね、いろいろ問題になってるので、そのランキングをまずは見ていきたいと思います。みんな動画にもしてたよね。ねえ、これ結構みんな取り上げてたね。はい、はい、まあ、一応動画上ではこれが最新のランキングですかね、他の。確かに、そうだね。まあ一応問題になってるアジアのプレイステーション部門がこんな感じで、ビージョン。あれなんか前より増えてる、ね、いや、一番最後の更新で600が出てきたね、うん、あー、やっぱそうなんだ。1個前かな、1個前の更新が600のやつ出てきて、なんかもう15勝っていうよりもなんかどれだけ得点できるかの競技になっちゃってるんで、そこがまず603点で絶対、まあ、失点ゼロのやつらは弾かれると思う、多分。あ、はい、まあけどこんだけ点差つけられたらギブアップしたくなる気持ちも分からなくもないから、うん、断定しにくい。そうですね。まあギブアップしたらゼロ。ギブアップしたらゼロになるから、だから、まあ、ギブアップしたんだろうね。だから30点ぐらい取られてギブアップしたか。すごい良すぎだろ。まあ、むしてゼロ失点のやつらは消えると思う。うん、はい、ただ、その、なんだろうな、387プラスの397得点、10失点のやつとかは、はい、全然残っちゃう可能性あると思う。確かに。これちょっと分かんないっすもんね。一概に談合してただけとは言えない、うん、情報が少なすぎて、はい、このランキングだけじゃ分かんないですね。そう、マッチング履歴も見れないし、うん、その人が今ゲーム内でランキング見れるときってさ、はい、その人が何分でこの試合消化しました、何分でこの試合消化しました、ありました、見れましたね。そういうのも見れないから、材料が少なすぎて除外できないと思う、ほとんど今回、うん、正直判断材料が少ないですよね。そう、現にそういう真面目にやってるだけだったけど、そういうのを引いちゃった人もいるかもしれないじゃん。あ、じゃあそれも除外すんの、はい、みたいな話になっちゃうから、だから今回はもうね、しょうがないと思う。これでやるべきだと思う。今回はもう、あ、まあ、判断できないですからね。判断できない、どこまで消すのみたいな。確かに、うん、例えばレバ君でさ、言うけどさ、はい、106得点5失点じゃん、はい、多分これだってレバ君普通にやってるだけだと思うんだよ。はい、そうですね。ただじゃあ変な相手引いたんでちょっと言われたらおしまいなんだよ。うん、確かに。昔俺それで除外されてることあるから。そう、なんもない、何もやってないけど、はいはい、特筆なんだろうな、めちゃめちゃ稼ぎすぎて日本人 3,4 人ぐらいバンされてる。やば、特筆マジで。で、外人でアズマかバイルみたいないる、はいはい、あいつも除外されてブチ切れたことある。取り付けて何の説明もなしにランキングから除外されて、はい、その世界大会のその地域予選みたいな参加できなくてマジ切れしたことあるから。すげえ。だから特筆取り過ぎてるだけで除外されてた世界だから、正直100超えてるやつらなんかその基準で言ったら全員アウトだから。確かに、うん、けど多分あれだよね、そのあんまさギブアップもしない、はい、あんま上手くない人とマッチングすれば特筆は伸ばせるわけ。まあそうですね。だからまあ今回しょうがないよ、本当にもうこれは、うん、ルールが悪かったから。まあそうですね。っていうかいきなり最初ラウンド1でイベントをクリアすれば誰でもいけるっていうのがちょっと、まあ、その時点でそうだね。でラウンド2もさ、一応 e フットボールコインもらえたよね、あれね。はい、もらえました。だからそのコインだけもらいに来る人もいるわけじゃん、うんうん、だからそうなるとやっぱね、こうなっちゃうよランキングは、うん、でラウンド2でいきなり8人絞るわけですもんね。モバイルの方はどうなってる、アジアの。アジアのモバイルは
応こんな感じ。アジアのモバイルも俺最初は結構健全なランキング進んでんなと思ったんだけど、最終的には荒れたわやっぱ。あ、やっぱこれも荒れてる方なんですね。荒れたね。俺自分がやってる感覚的に無理だね、さすがに。あー無理なんですね。無理、さすがに。もうあのアプリの人数で団子を引くのも無理だと思うんだよね。いやなんかそんな気するんですよね。俺それがもう絶対できないかなって思ってモバイル選択して出たから。日本人ゼロじゃないですかこれだから、下手したらモバイルも。ああ、そうか、日本人っぽい ID。 まあバメランさんが10位にいて、はい、13位にシュートさんがいるから、うん、その3、その辺が抜ける可能性もまあなくはないのかなって気はするんだけど、正直ね、何やってるかが分かんない。ちょっと分かんないな。分かんないから、あ、なんだすごい点取れるじゃんで終わらせられちゃう可能性だって全然ある、うん。まあ、違和感はやっぱありますけど。そう、違和感はあるし、絶対なんかやってる、うん、それは俺自分がやってたから分かるわ。あ、まあ無理だわ。だから俺多分全部なんかね、多分ギブアップ、多分半分ぐらいギブアップなんで、半分以上。ああ、そうなんですね、うん。多分それでギブアップ全くされてなくても、多分俺100点いくかいかないかぐらいだと思うんだよこれ。あ、全部ギブアップされてなくても、うん、だからさすがにね、107とかも118得点はえって思っちゃうけど、うん、まあまあルールが悪いんで。まあそうルールが悪いから、まあどんな成績のやつらが飛び出てきてもおかしくないレギュレーション、うん。このトップ層のハイライトをちょっと見てみたいですけどね、この予選のラウンド2。まあそうね、てかだから俺はね、対戦履歴見れた方がいいと思ってんだよ。あー、このページでもいいよ、そのポチッと押したら、はい、そいつが、はい、その15試合どういう勝ち方をしてきたのか絶対見せるべきだよ。大事だわそれ。確かにそれやるだけでもちょっとあれですよね、まあ、ズルしてる人たちはやばいってなる。そう、やばいってなるから、うん、実際そのシステムがまともに動いてなくても、多分そうやって表示されるってなったらね、やらなくなるやつが出てくるんだよ、はい、抑止力じゃないけど、まあ、半分以上絶対消えます、消えると思うんだよ、はい、だからそういうなんかこうセーブさせるようなシステムも用意できてないしですね。なんならちょっとヨーロッパとかで話題になってんだけど、eフットボールプロのやつらが普通に参加したんだよね今回。おお、そうなんだ。そうだから、そいつらもやべえなって思いながらまずそこもね。そう、だからそいつらの言い分的にはラウンド3には進めないけど、ラウンド2に出るのは俺らの自由だろみたいな感覚で。ああ、なるほど。そう、だから別に俺らが通過しようが、ラウンド3には俺らはいけないわけだから問題ないだろうみたいな言い分だったんだけど、そもそもお前らと当たったやつらかわいそうだろみたいな。そんな愉快犯、そんな愉快犯じゃん、もうそんなことしたら、はいはい、だからもうそれプロのやつらも、てかそいつら俺マジでもう除名でいいと思うんだよね、プロのやつら、うん。ああ、もうこういうの参加した人たちは、こういうの参加するやつら、しかも本分かれ出るからね、あいつら。へえ、本分かれ出てるのバカだなって思いながらあれすごいな。そう、なんかあんま考えられない感じのことがやっぱ起こるんですね、うん、起こるね、こういう感じの世界で一気にやるってなると。まあだから、まあ、ここね、あとスチームとかだと日本人がちょこちょこ上の方にいた気がするんだよね。まあマサチューさんが、まあマサチューさんがいたり、まああと高木がいたり、まああと15にウディがいたりとか、まあ抜けられそうって抜けられそうなんだけど、うん、このスチームの方こそまた失点の方もちゃんとさしてるというかさ、確かに全部そうですね。だからまあマサチューさん、まあ、ギリギリ高木んとこまでいけるかな、抜けられたらラッキーかなみたいな、上のやつが除外されて、はい、ですね。ただね、わかんないねこれに関してはもう。確かにここは読めないですね。これはもうちょっと除名ゲーになりつつある。そう、もう除名待ちゲーなんだよね別の戦いになってるわ。そう、まあ、一応あの公式ホームページの方に、うん、まあラウンド2のランキングにおいて、まあ、ご案内した禁止事項に違反する行為を確認しておりますということで、うんうん、違反行為がなく戦績上位だったユーザーにメンテナ21日のメンテナンス後にゲーム内にてメッセージを送りますということで、これね、祈るしかない俺はね、まあ、やり直しが妥当だと思うんだけどね。あー、そっか、うん、改めてね。そうだって別に急いでやる必要なくないこの大会、うん、別に21日からやればよくない、もう一回。まあそうっすよね、ラウンド2。でもやっぱ同じこと起こっちゃうんじゃないですか。あ、そうか、まあ、結局なんか挨拶するにも時間かかるし、そうか、何も考えてないままやったら、そうか、また同じこと起こるだけだから、ここでもう今回はこれでやろうかみたいな感じって感じじゃないですか。やっぱ運営としてはもう排除するので精一杯なんじゃないですかね。排除ね、はい、あのランキングからも排除してほしいよね、もうね確かにですね、うん、だってあれな、結局最後困ってるやつらいたもん、とあの、あ、11位とか10位ぐらいで、はい、上がどれぐらい排除されるか分かんないから、実際やるかやらないか迷うみたいな。まあね、ルールが良くないもん、うん、
ずっとそう、オンライン大会は、コナミのオンライン大会はマジでルールが良くない。2015年ぐらいにやったね、2015の日本代表決定戦みたいなやつが一番レギュレーション良かったの。それは今と違うんですね。今と違ったね。予選の期間が2ヶ月ぐらいあったもん。2ヶ月か1ヶ月ぐらいか。毎週末だけど、毎日トーナメントみたいなのがあって、はいはい、そのトーナメントの優勝者と準優勝者が次のラウンドに進出できますっていうトーナメント32回やった確か。結局トーナメントが一番ね、うん、実力がね試せますよね。16回だと、いやでも32回やった気がする。なんか優勝者と準優勝者はその出場権を得れますよっていうトーナメントを、そう、そんだけやってくれた。だからそうやってやっても、なんだろう、同じやつが複数回優勝したりとかあるんですよ。まあ、うん、何回も出るやつもいるから、うん、それでも今よりははるかに、うん、はるかにちゃんと上手いやつが抜けてくる。しかもその後結局トーナメントになるから、まあそこで不正して抜けたやつなんか勝てないから、トーナメントですね。だから今回はこの8人からトーナメントとかやんなくていいのよ。64ぐらい抜けさせてトーナメントやればいいから。そっちの方が実力はちゃんと出ますもん、うん。しかも6、それで64に入れないやつは悪いけど実力足りないから、正直。うん、そう、はい、まあですね。そのランキングで、このランキングで64に入れない人は多分実力がない、運が足りないんじゃないの、それは。64までいくとそうっすね。だって64ってさ、もう一回アジアのランキング見てほしいけど、はい、多分15連勝すれば64には入ってるでしょ。じゃないですかね。特質どんなに足りなくても。あ、さすがにあれか。こんないるんだ、でも逆に。やばくね、こんだけ逆に15連がいる大会、あ、でもあれでしょ、76でしょ、はい、上の方10人ぐらいがさ削られちゃえばさ、じゃ15連勝できる実力があればトーナメントに参加できるってレギュレーションになるわけですね。これぐらいがやっぱ、まあ、確かに64ぐらいがちょうどいいかもしれない。64ちょうどいいでしょ。ちょうどいいわ。15連できる実力があれば、仮にどんなにギブアップされてても、うん、そのトーナメントへの参加資格ある、うん、っていうのを思いつかねえのかなっていう。15連通そうっすよね。だって別にトーナメントさ1日やるっつったってそんな手間じゃないでしょ。正直この除外する手間考えた方が手間でしょ。そっちの手間。まあまあそうっすね。こいつはどれぐらい悪いことしてんのかな、チェックチェックチェックってやるんさ。あ、こいつら足が飛ばしちゃえって64人さ適当にディスコ招待してさ、じゃあトーナメントこの日からやりますってさ、5、6時間ぐらいで1日で終わるわけじゃん。終わりますね。絶対そっちが楽だって、運営も。確かにそっちの方が絶対いいっすね。しかも揉めないじゃん、絶対に。うん、トーナメントやるってなった時にトーナメントはもうそのまま、ね、本人と本人の戦いですからね。あ、そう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 。だからまあ今回のね経験を生かしてね、まあ一応 e フットボール最初の大会なんで、まあ2回目はこういうことはないようにっていう、まあ、そうだね、これ最初で最後になるかもよ。e フットボールオープン、俺 e フットボールオープン俺なくしていいと思ってんだよね、正直。まあそうですね、あんまり良くないですもんね、レギュレーション自体は毎回。まあニュートロオープン自体もあんまり前の時もこんな感じだったっけ、うん、まあ、まあ、毎年そんなこう似たよう な, 似たようなだから俺オープンに関してはもうニュートボールプロがあるから、はい、俺オープンに関しては本当アメリカ開催とかにしてほしいんだよね。おそう、格闘ゲームのエボじゃないけど、はいはいはい、もうオフラインでアメリカで一発で予選から全部やりますみたいな。お参加できる人は誰でも参加できるみたいな。あ、そっちの方がまあ確かに。そうで、オープンはなんかそういうちょっとなんだろうな、違う形式の大会にしちゃった方がいいんじゃないかなっていう、うん、注目もされないし、別にこの大会そっちの特別感は出ますよね。そう、なんかもうほんとメディア向けというか、はい、メディアが取り上げたくなるような大会の形式に変えちゃった方がいいのかなっていう、うん、それでオフラインで会場に行くやつなんか多分本当に自信あるやつか、うん、まあその辺の現地に住んでて、うん、ちょっと参加してみたいなと思う人たちとか、まあ、そうですね、この限界がある、オンラインのレギュレーションでやるってなったら、うん、変えてほしい。オープンは別の形式を考えてほしい、ちょっとこれ、まあでも今回さすがにやっぱまずいって思ってると思うんで、うん、思ってるかな。いや、これで思わなかったらちょっと思っててほしいんだけどな、俺は。なんか度が過ぎただけで今までも同じことって起こってるから。あ、まあまあそうですね。だから本当にコナミがまずいって思ってるのか、もうそれか俺は諦めるのか、コナミの人たちが、うん、もう無理でしょこの大会やるのはみたいな、あーってなっちゃうのかな。まあこれも質問する機会だったら多分視聴者からたくさんコメント来ると思うんで、その時これは俺でもこれは木村さんどうこうじゃないと思うんだよね。まあまあそうですね。そこはなんか考えてない気がする、うん、なんかやっぱこの e フットボールオープンとかね、多分プロってもうコナミほとんど管轄外だと思うんだよね、うん、タイトル貸してあげてるぐらいの、あ、多分ちゃんと運営する人たちがいて、はい、コナミは多分そんなに関わってないと思ってるんだよね、うん、俺オープンもプロも。だから多分木村さんどうこうじゃないわ、これに関しては。ちょっと木村さんこらって言えないやつ。言えない件、これはこれに関してはね、
はい、というわけで、今回はまあ e フットボールチャンピオンシップオープンについて、3人で話していきました。この動画を見て気に入ってくださった方いましたら、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。今回は以上となります。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。